今これ400倍に拡大した、はい、でうんちとあったかい生理食塩水とミックスしてね、これで分かるのは細菌の状態とそれから原虫がいるかいないか、はい、ジアルジアとかトリコモダスのね、はい、でそういうのがいたりするとこの画面を横切る動きをします。それからこのもやもや動いてるのは細菌です、はい、でもなんか動くな、やけに流れ、こいつ動いてるな。うん、これは最近の動きじゃないね。最近はその、あ、でも流れ出るか。これ肝筋だもんね。ちょっと他のところも見てみますね。ちょっと違う。もうちょっとこれで探すと。ここら辺で見ようか。流れてるな、これは。うん、まあ細菌ですね。原虫はもうちょっと大きいんです。それからこう縦横無尽に動くから原虫はいなさそうですね。はい、細菌もいますけど、そんな細菌層が崩れてるような感じではないですね。崩れるとかえっていっぱい細菌が出てくるからさ、活動性のあるやつがね。はい、で次ちょっと倍率を緩めて100倍、もう一個緩めて40倍。この倍率まで下げると寄生虫の卵がいると見えたりします。はい、楕円形で目ん玉があるような感じのものなんですけどね。まあいなさそうですね、この辺だ。うんちは、線虫の卵ないと思います。次に便の消化具合を見るんですけどね、まず炭水化物の消化具合、未消化が反応があるかないかを見ます。あると黒っぽくなるんですけど、ちょっと黒いね。そうですね、ちょっと黒いね、うん、炭水化物と未消化反応がちょっとあるんだ。だね、黒いね。こういうのうんちだもんね、うん、これは炭水化物と未消化はちょっとありますね。はい、もう一個脂肪の未消化反応を見るのはこう、今度赤く染まってくるんですけど、未消化があると。これはね、よっぽどないと思う。炭水化物は時々ありますね、うん、そういう子は。なさそう、うん、脂肪の未消化反応はなさそうですね、はい、というところですね。